キチャンネル。ちょっ、こんにちは。さあ5回目ということで、はい、今回はですね交流戦絶好調で、はい、終えましたけども、うん、あの優勝したかどうかはね、分かりませんけど、はい、まだ分かんない。今日 DeNA です。はい、トレードに出してあげた方がいい選手、うん、投手部門です。はい、じゃじゃん、京山正輝。おお、今年25歳です。はい、うちの父親と同じ誕生日だ。あ、そうだ。7月4日アメリカの独立記念日。まあ、今年まで1軍で1回も投げてないんだけども、はい、まあ、2軍では先発1回主にリリーフっていうところで、まあ、3.16 っていうね、うん、まあ、昨年も谷間みたいなね感じもあったし、はい、しっかり投げたところもあったけども、まあ、17試合登板で先発9で、2勝2敗っていうね、はい、で1ホールド、2ホールドポイントっていうねところで、投げてましたけども防御率 3.23、はい、もうね、うん、DeNA もう熱いのよ。もう、今足りないところがないってことですか？全くない。だって先発で言えばね、うん、東、はい、で石田、うん、大貫、うん、ね、で今永、はい、浜口、うん、で、ガゼルマ、うん、でバウアー、7人だよ、はい、うん、だからその中で多分浜口がもう7番目に来ると思うんだけども、うん、もうそしたらチャンスないじゃん、うん、で上茶谷がね、はい、まあ、両方もできるっていうところで ね今日最終戦は上茶谷が、はい、でこれも多分ねショートリリーフだね、うん、リリーフデーぐらいでいくんちゃうかと思うんだよね、うんうん、この前もリリーフ上茶谷投げてたからね、はい、でリリーフはね、うん、伊勢、はい、ね、三島、うん、山崎康明、ね、入江、はい、ね、上茶谷、ウェンデルケン、うん、でエスコバ、うん、森原、うん、いるわけ、はい、で先発平もいた、うん、そうですね、うん、だからもうピッチャー、うん、ない、空き全くないのよ。そうですね、入る余地が、うん、もうなんか今で安定してますね、うん、で若手のね小園とかも、はい、あとは慶応から取ってきたね、うん、橋本とかね、はい、っていうところもいるわけだしね、これから育つ人 も控えてると、うんうん、そうなったらさ、はい、チャンスないじゃん、うん、そしたらもうそうですね、出るところないですね今はね。ちょっと京山が今じゃちょっと DeNA 苦しいから、はい、それだったらもうトレードに出してあげてね、はい、あのワンチャンス上げても俺はいいんじゃないのかなっていうね、うん、はい、今年本当一軍で投げてないわけですからね、うん、そうそうそう。でもう一人はね、はい、坂本雄也。わー、坂本投手ですか、うん、まあ、今年ね、はい、まあ、今一軍にいてね、うん、この前投げてたけども、はい、まあ、左がねリリーフがエスコバーしかいないっていうところでね、はい、でも先発はもう入っていくとこないんだよ、まあ、本当はね先発やってましたしね、先発でってなったんでしょうけど、うん、でなったらまあだから二軍でもリリーフ中心になってんだけどね、はい、だこれをもう2軍に落とすようなことがあるんだったら、うん、もうトレードに出してあげてもいいんちゃうのかな。そうですね、一軍で使うんだったらいいけどね、うん、この間でも上がってピシャって抑えましたけどね。そうそうそう、だから、まあ、俺のこの上げる選手は1軍で使うんだったらどうぞ ぜひ使ってあげた方がいいんですよっていうね、はい、でも使わないんだったら、はい、トレードに出してあげてもいいんちゃうかっていうね、はい、ところだから、うん、それで坂本はワンチャントレードでもいいんちゃうかって俺は思うんだよね、はい、で野手、はい、野手もね、うん、なかなかもうね決まってきてるから、はい、でキャッチャーが戸柱、うん、で伊藤光、うん、で山本でしょ、はいはい、でファーストが外ね、うん、で何かあったら佐野もファーストに行くし、はい、でセカンドは牧不動、うん、でサードが宮崎ね、うん、で宮崎がちょっと調子悪かった時に林が出たりして、はい、でショートが大和、うん、で京田ね、うん、が中心 で柴田があの守備固めているところもあったりとか、うん、で外野はレフト佐野、うん、でセンターは桑原だけども今あの小原がちょっとコンディション不良で2軍に行ってるから楠本が出たりとか、あとはあの関根、ね、はい、が出たりとか、まあ、海老名が1軍に上がってきたりとかしてね、もう結構強固なのよ、はい、で太田が代打にいたりとかね、で上里が途中からっていうね、はい、で役割分担もきっちり決まってるし、しかもそれで打線につながってますからね。そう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 、ってなった時にトレードに出してあげた方がいい選手、はい、こちらです、はい、田中俊太、今年30歳。はい。あ、そうですね。今年多分出てないですよね。そうそう。UTT。だから UTT なんだけど、うん、もう出るとこないから、UTT ですらもう一軍ないから、はい。それだったらもうワンチャン、うん、トレードに出してあげても、はい、もう一回花咲く可能性あるから、うん、チャンスあるんちゃうかっていうね。はい。ところで。29歳ですか。で、もう一人。はい。もう一人の選手がね、こちらです。じゃじゃん。はい。知野直央。今年早生まれだから25歳、はい、これ2軍でねホームラン
5本持ってるから、うん、パンチ力あるの。あ、そうなんだ。でも内野じゃん、はい、使うとこないのよ。もう一軍はもう飽和状態ですね。飽和状態だから、うん、で一軍で出てないですもんね、うん、一軍出てない。あの、うん、1回だけね、出場は2試合だけどね、打席には1打席も立ってないから。本当だ、うん、盗塁1個してね、はい、だからもうもし使わないんだったら、ね、うん、ワンチャンチャンス上げてもいいんちゃうかっていう、ね、はい、でもあれですね、 DeNA の場合は、まあ、じゃあ今もう強固だから、うん、まあ、この人は使わないんだったらってなりますけど、強固だから欲しいポジションあるんですかね。うん、ないね。そうですよね、うん、今で結構十分な感じですよね、うん、今で勝てなかったらいつ勝つんやっていうね。そうですよね、うん、ぐらいの、まあ、そのぐらい、まあ、だからこそ、まあ、ね、よくても使われないってところもある、ね、そうですね。だから本当に誰かトレードで欲しいんだったら、うん、神里ね。あ、トレード、あー、神里選手、うん、でも別に神里出してまで、うん、欲しい選手いないんだよ、うん、まあ、そうですね。で、神里は今一軍に置いてても、うん、走塁もいけるし、守備もいけるし、ね、途中からっていうところもあるし、うん、何かあった時のスタメンっていうところで使い勝手もいいから、はい、まあ、別に出す必要ないんだけども、うん、いい選手欲しいんだったら神里ぐらい出さないとって思うけど、はい、うん、出すほどでもないんだよ、うん、でも千代とか田中俊太とか、はい、あとあの坂本とか、はい、あのああいった選手たちはもう使われないから、はい、京山とか、うん、それだったらもうワンチャン出してあげて、うん、ね、活躍の場を与えてあるのも、はい、ね、細川だってそうだったわけよ。もうそうです、ね、細川だって今でも多分 DeNA いたら2軍よそうですね、うん、正直機会が与えてで、またこれを今に、いや細川とかもうトレード出しちゃあげた方がいいけどねって言われてんだよ、うんうん、伊藤とかもそうじゃん。そうです、伊藤幸は、うん、あの楽天にトレードされて、はい、いかがでした、うん、しかもよ、俺この前見つけたのよ、はい、あるところで、うん、あのその中で俺がね、うん、去年、はい、トレードに出してあげた方がいい選手、はい、オリックスがね、うん、海田、山田、うん、山足、後藤俊太って言った、うん、後藤俊太トレードされてるよ、ね、ヤクルトが西浦、西田、はい、星って言ってる、うん、星今リリーフでめっちゃ活躍してるから、うん、で北海道は誰もいないって言ってた、うん、あ、まあね、これから出すこれからだから今出すあれでもない、はい、で広島が、うん、磯村、初期、大森、中田蓮、菊池、アドワって言ってました、うん、でまあ、誰もトレードされてないんだけど、はい、で楽天がオコエ、鎌田って言ってた。どこへ現役ドラゴンでしょ。いいで、で横浜が伊藤幸也、伊藤光、細川って言ってて、わでこの2人が今、はい、出てる、ね、頑張ってますね、うん、そうで西武が佐野で鈴木翔平か高木渉って言ってて、うんうん、で阪神が江越、木浪、小野、はい、江越、うん、ってるじゃん。で木浪なんて今使ったらやばいじゃん、はい、でロッテが田村土肥、うん、で中日が岡田、福田、京田、うん、で京田、はい、トレードされてる。そうですね。でソフトバンクが C の甲斐の泉、大竹、雅子と大竹、うんうん、現役ドラフトで、巨人がウィーラー、ビエイラ、桜井、高木、石川だったらしくて、結構上げた選手トレードされてる、まあ、そうですね、あの現役ドラフトも含めて、はい、ってなった時にね、うん、あのこの選手たちも頑張れると思うから、ね、はい、うん、まあね、出て活躍してる方がいますからね。そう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 、うん、そういった意味ではね、トレードに出してあげてもいいんじゃないのかなっていうね、はい、ところで、まあでもちょっと盤石だね今 DeNA は。そう考えると、うん、なかなかね入っていく隙ないですね、うん、だからトレードする選手はいないけど、ね、うん、でも出してあげた方がいい選手はいると、いい、うん、はい、ということで、はい、皆さんどう思いますか。